皆さんこんにちは。ヌンチャクパフォーマー頑張ります、頑張ってください。さて、今回この動画なんですけれども、以前ダブルヌンチャクのハウツー動画っていうのを公開したことがあったと思うんですけれども、その時は2本同じ動きでやってみようっていうことをやったと思うんですけれども、今回はやってみたいと思います、ね、2本で、ね、違う動きするのってすごく難しいんですよね。で以前も、ね、解説した通り、この同じ動きをするのって実は、ね、とっても簡単なんですよ。というのが、左手もしねそんなにヌンチャク得意じゃなくても、右手にくっついてきてくれるんですよね、同じ動きすると。そうなので、左手でなかなかこの回転ができないんだよねっていうのを、右手と同時にやるとできたりすることもあるんですよね。なんですけど、この右左バラバラの動きをするっていうのはね、ちょっとね、頭の体操も兼ねてちょっとね、やってみると、ね、いいですよね。じゃあまず、どういうことをやっていけばいいか、でもやっていきたいと思います。じゃあまず、一番簡単なやつ。じゃあ片方をこうやっててもらって、この、はい。ただ、上下にやるだけです。かかですね。はい。このぐらいもちろんできますよね。どなたでもこのぐらいはできると思います。この次なんですけど、こういう動きってできますかね。ゆっくりやると、こういうこと、こういうこと、横から見ると、こう、こう、こう。わかりますかね？片手ずつやると、こういうこと。こういうこと。外回しをしているだけ。振り下ろすときも、振り上げるときも、外回しをしているだけ。これをタイミングずらしてやるわけですよね。横から指導していきます。こうでしょ、こう、こうということなんですね。で、このタイミングずらしてやると、こうなります。横から指導します。こう、こう、こう。早くやると、そうなんですよね。これは体が覚えていったらできます。すごく簡単なんですよね。だってさっきも言った通り、この動き、この動きをただこう動いてもらえた。片方は振り下ろす、片方は振り上げるっていうだけ、これだけなんですよね。なので、ちょっとダブルヌンチャクで左右別の動きやってみたいんだよねっていう方で、まずこれから練習するといいと思いますよ。そう。別にその流れではなくても、どっちだっけ？右手が下ろす、左手が上げるんだよね。となると、こう、こう。で、次は左手下ろす、右手上げるって考えると、こう、こう。で、こう。頭を使いながらやってもらおう。そう。考えながらやる。で、動きが体に入ってくると、頭使わなくてもできるようになります。次行きます。次。今、下まで振り下ろしてましたよね。これを、脇で弾くっていうものに切り替えてみましょうか。そう。これも、脇肩。これをタイミングずらしてやっているだけです。そう、振ってみると、こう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 。これをタイミングずらして、タイミングずらしてみると、こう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 、ということですね。これも最初考
考えながらです。まあ、これ脇挟むといいかもしれないですね、体を、はい。で、この状態から右手は脇に、左手は脇から肩にっていうふうに頭を使って、こう、こう、うん、こう、こうだよね。こう、こう。で、脇挟むの、この脇挟むって動作もちょっと頭使っちゃうかもしれないので、板挟まなくていい。こう、こう、こう、こう。こう、こう、こう、こう。っていうことですね。これを、もう頭使いながら、振り下ろす、振り上げる。振り上げる、振り下ろす。うん、いちいち頭使ってやってみます。で、慣れてきたら、っていうふうにやればいいってことですよね。では、もう一つやりましょうか。もう一つ簡単なのがあって、うお、なんか難しそうってなるじゃないですか。実はこれめちゃくちゃ簡単なんですよ。何やってるかというと、三角形、三角形、これをタイミングずらしてやってるだけなんですよね。はい、はい、で、どうタイミングずらすかというと、まず、でこう斜めに切りました。この横に行く瞬間、横に行く瞬間にじゃなかった、ごめんなさい、間違えた1,2 ただ右手上げると同時に左手斜めで、今度は同じく左手をこう胴返しやって、この上に上げると同時に右手を下ろす、上に上げると同時に下ろす、上に上げると同時に下ろす、下ろす、下ろす、さあこれも、だから頭使いながらやってくださいね。あと、ここからスタートがいいな。ここからスタートしてもらって、右手を上げるときに左手を斜めに。左手を上げるときに右手を下ろす。下ろす。左手を上げるときに右手を下ろす。そう、これ何がいいかっていうと、このバウンドさせてるときって、そんな頭使わないんですよね。ただ、これだけだ。なので、跳ね返って、上げるときに下ろす。上げるときに下ろす。上げるときに下ろす。トン。リズムで言うと、4拍子。行きますよ。
という感じですね。では今回の動画なんですけれども、ダブルヌンチャクで右手左手ちょっと別の動きをしてみようという解説動画でした。最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございました。